LJL2020 スプリングスプリットウィーク2、まもなく次の試合バーニューコア VS V3 e スポーツの試合が始まろうとしております。はい、さあメアちゃん、ここどうですか。はい、もうバーニングコアも先週1勝1敗で終わってますし、はい、V3 も先ほどの試合で中盤がとても良かったシーンもあったので、次の試合どこが注目ですかね。そうですね、そうですね、両チームとも注目になるのは序盤のゲーム展開、ゲームプランなのかなと考えていて、特にバーニングコアはこのゲームプランというのを遂行する能力が非常に高いチームなんですね。はいはいはい。で対する V3 としては、はい、バンビックの時点でゲームプランというのは非常に見えるんですが、どこか途中のところで切り替えてしまっていたりだとかっていうので、あまりその完遂はできていないのかなという印象も受けるので、なるほど、このあたり修正してこれるかっていうのは非常に大事なのかなと思います。なるほど、ということは序盤注目ってことですね。そうなりますね。はい、はい、多分序盤に山場が来ると思いますが、はい、まあ、僕らもねその通りこの山っていう感じを意識して立ってますからね。はい、そんな感じで、はい、ということで皆さん序盤注目ということでございます。はい、さあそれではバーニーコア VS V3 e スポーツの試合、まもなくです。皆様こんにちは。 LJL2020 スプリングスプリットウィーク2、バーニングコア VS V3 e スポーツの試合の模様をお送りいたします。実況のイエガーです。解説はリクルートさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあまずこの初戦となるバーニングコア、それに対して V3 スポーツは本日2戦目、まあ、なんとしてもこのウィーク2勝利で終えたいというところでしょう。それでは両チームのスターターを見ていきましょう。まずはバーニングコアのスターターです。トップレイファーキ、ジャングルワンス、ミッドロッキー、 AD キャリー、夕日、サポートプラウドとなっております。続きまして V3 e スポーツのスターターです。トップパズ、ジャングルブギ、ミッドエース、 AD キャリーアーチャー、サポートライナとなっております。続いて両チームの注目選手です。バーニングコアからはトップのレイファーキ、 V3 スポーツからはジャングルのブギとなりました。まあ、そうですね、そのウィーク1のところを見てから、特にそのバーニングコアのトップレーナーレイファーキー選手、この DP も見ても分かる通り、はい、573とトップレーナーでは破格の数値を出していると思います。これは全トップレーナー中2位の数値です。ね、1位がエビ選手の616ですが、それに次いで全体として見ても実は3位の数値なんですよね、この DPM。 そうなんですよ、かなり高い数値を誇っているので、まあ、彼の集団戦の能力に期待してというところになってます。はい、一方のブギ選手、まあ、彼は本当にチャンピオンプールが独特ですよね。先週のところを見ても、はい、ダイアノのピック、さらにはエコーのピックというところでキャリー系をかなり好んでピックしているなという印象があります。 KP の高いことからも、彼を中心に何かしらゲーム展開が動いている、彼がうまくいくと、そのままゲーム展開スノーボールしていける、一方で彼でつまずいてしまうとうまくいかないという展開も目立つので、武器選手の動向というのがかなりの注目ポイントかなというところで挙げましたね。その上でその V3 スポーツは1戦目武器選手グラガスを使うという選択でしたけども、こちらはどうなんでしょう。かなり序中盤のところで、まあ、ミスはなかったかなと、むしろトップをスノーボールさせていくという狙いがよく見えていたので、はい、ただ一方でやはり中盤のところでピリアン選手に翻弄されてしまって、チームの移行といったところを初始貫徹できていない部分があったので、まあ、そのあたりの修正点というところをどれだけ生かしきれるかだと思いますね。そんな中でそのレクサイというピックがあまり見られないのかなという印象あるんですけど、こちらどうなんでしょうね。まあ、対面のワン選手のピックを見てからということにはなると思いますね。やはりレクサイが出てくるのというのは、やはりジャーバンであったりリーシンであったりのカウンターとしてよくピックされることが多いので、そういったところがないと武器選手としても少しピックしづらいのかなという印象はありますね。先に見せるという選択肢はあまりないのではないかということですね。もちろん他の OP のジャングラーが潰れていた場合に限りますけどね、はい、エリスやリーシンが空いているのに、まあ、わざわざそのレクサイから取りに行くというのも、まあ、カウンターとして以外はなかなか難しいのかなというふうにも感じますし、それが妥当だと思いますね。なるほど、まあ、両チームのチャンピオンの選択にも一つ注目になってきますが、まあ、あと、はい、ちょっと気になっているのが、まあ、バーニングコアと V3 の、 そのチームの、意思、バンピックの狙いを遂行できているかどうかというところを、まあ、リルベルトさんも先ほど、はい、まあ、言われてましたね、危惧されていましたけれど、まあ、ここ、まあ、なんでそうなったかというところをちょっと僕も気になったので少しスタッツを見ていたら、バーニングコアの視界関連のスコアっていうのが今シーズン、まあ、ワード関連ビジョンスコアの関連のスタッツっていうのがどれも1位なんですよ。ほう、かなりそうなるとマップコントロールが取れているチームだと。
プラウド選手の加入によって、はい、まあ、やはり LCK といえばその視界のコントロールがかなり重要な地域ですから、それの影響なのかなと思ったら、ユーヒ選手やレイファーキー選手もほぼ全員がワード関連のスタッツ1位なんですよね。あー、なるほど。新しく加入したサポートのプラウドだけでなく、このユーヒや注目選手に挙げられていたレイファーキーなんかがかなりこの視界スコア1位に関わってきてるんじゃないかと。まあ、ユーヒ選手なんかはもうビジョンのコントロールワード、うん、他の AD キャリアの選手の2倍買ってますからね。お、本当に視界関連で改善点がこのスプリング、サマーからスプリングかけて見えたなというところ。前シーズン最下位だったんですよ、バーニングコアは、うんうん、視界管理のスコア。そこから一気に1位まで躍り出てますから、まあ、この冬にどれだけ努力したかというのが伺えますよね、はい、ただそんな中で一方の V3 スポーツとしては、はい、今のところビジョン関連のスコアがほぼ最下位。ほうほう。ここの差がどうしてもそのチームの意思、バンピックでの狙いをうまく遂行できない要因になっているのかなと。あ、なるほど。マップコントロールが取れていないから少しその自分たちのゲームプラン通りにゲームを展開していくことがなかなか難しいのではないかと。そうだと思いますね、うん、ビジョンが取れていればエンゲージのしやすさであったりとか、あとは相手の狙いを読むというところも大きく、はい、やりやすさ変わってくると思いますからね。そうなるとV3 スポーツはその視界のコントロールを改善していく上でどんなことを意識してゲームプレイしていく必要があるんですか。まずはやはりジャングルとサポート、はい、まあ、このマップのコントロールをする上で重要な役割を持ったレーン、この2人が序盤にアドバンテージを握れるかどうかというのは非常に重要なポイントだと思いますね。ブギとライナー、つまりジャングルとボットレーンでまずは序盤から有利を取れていないといけないと。彼らにゴールドが入っているかどうかにもよって、うん、やはりコントローラーの購入できる余裕っていうのも差が出てきますし、あとはどんどん相手のジャングルに入っていく動きですよね。それも自分たちがアドバンテージを握っていないとやはりどうしても難しい部分っていうのがありますから、彼らが序盤どれだけ主導権を握れるかというのは重要なポイントになっていると思いますね。となるとワンピックドラフトは重要になってきそうですね。さあ、ドラフトが始まったようです。ブルーサイドは V3 e スポーツ、レッドサイドはバーニングコアです。サイド選択権はバーニングコアが所有しており、レッドサイドを選択しました。さあ、ここでバーニングコアがレッドサイドの選択というふうな立ち上がり見せましたが、 V3 e スポーツは瀬戸シンドラとバーをしてきたのに対してバーニングコアはあかりから、何かしらその OP ジャンプ1体渡して2体カウンターで確実に取りたいチャンピオンがいると、うん、あとは先ほどその瀬戸に対してのヨリックというような形でレイファーキー選手もおそらくカウントを用意してるんじゃないかというところで、ちょっと V3 スポーツ側から瀬戸の番が入りましたね、はい、バーニングコアはアフェリアス、ちょっとその OP チャンピオン2体を取りたいのではないかという中で、瀬戸やアカリ、アフェリアスといったかなり強力とされているチャンピオンは軒並みバンされてきています。まあ、ただ他にもまだルシアンだったりアムレだったり、はい、まあ、あとオーンのようなチャンピオンも残ってますし、さあジャーバンの番が V3 スポーツサード番です。まあ、ここでジャパンをバンすることによって、まあ、集団戦の構成に大きくマットをかけるような番になってますね。バーニングコアはサード番でリスをバン。さあ、ファーストピックはまず V3 スポーツから、どうでしょう、候補として上がってくるチャンピオンとしては、そうですね、 AD キャリーのアフェリオスがバンを受けているのでミスフォーチュンは一つ選択肢になりますが、オーンの方がどちらかというといいかなと。まあ、トップミッドのフレックスであることはもちろんのことながら、オンを取っていればミスフォーチュンに対してもプレッシャーをかけることができますから、まあ、この2つで迷っているのであればオンの方がいいかなというふうに感じますね、うん、そのオンロックインしてきましたね。 V3 スポーツファーストピックはオンです。さあ、バーニングコア何を用意してきてこのレッドサイドを選択してきたか。見せているのはジリアンですが、変えてリーシンにしますか。まずは空いているメタジャングルのリーシンから取って、まあ、このオンに対してミスフォーチュンをどうするかですよね。おっと、レイファーキーやりますか。やりますか。ここで出てきたレイファーキーのダリウス。まあ、これトップレーンにオンが来るのであればまず間違いなくレイファーキー選手が勝つと思います。ただオンはミッドレーンにも、うん、スワップをすることが可能ですから、このダリウスを見て、まあ、パズ選手がどういった選択をするのか、今後のバンピック見ていきたいですね。そしてやはりリーシンが出てきたことによってレクサイをカウンターで当てると、ブギ選手の得意チャンピオンですね。このままロックになりそうです、レクサイ。さあ、セカンドピックまで V3 スポーツ決めてきました。続きサードピック、お、カミールですか。となるとミッドオンの可能性かなり高くなりますかね。そうなると思いますね。カミールであれば
まあ、ダリアスの Q を見てからブリンクでかわしてというところもありますが、ここは、まあ、ただ自身がオンを取っていること、うん、まあ、さらにはトップジャングルダリウス・リーシンと見えて、ミスフォーチュンに対するプレッシャーがそこまで今のところ大きくないというところで優先して取ってきましたね。オーンのフレックス性を生かすドラフトを組み立ててきたということですね、 V3 スポーツへ。さあ、バーニングコアはサードピック、ここでマークスマン、バルスを抑えてきましたね。背中かなとも少し思ったんですが、ただよりダメージ面を重視して、まあ、オンがいるというところでしっかりとタンクを溶かす火力が必要だろうという意味でのバルスになってますね。ここからセカンドバンフェーズに入ります。まあ、これどちらもベタ足の AD キャリーですから、そうですね、レオナであったりノーチラスだったりというようなベタ足にさせるサポートの選択というのは嫌っていくということになりそうですね。対する V3 スポーツセカンドバンフェーズ、こちらも時間を使って考えます。V3 スポーツとしてはあとロキ選手へのターゲットというのを行っていってもいいかもしれないですね。ただ、まあ、ミスフォーチュン、さらにはオーンにも、E がカウンターで入りますから、ブラウムの番ですね。まずはさあバーニングコアラスト番、レオナに続いて取られたくないのであればノーチラスなんかが候補に入るというお話ですが、どうなるでしょうか。あとはスレッシュなんかも候補には上がりますが、おミス選手のルブラン、このタイミングでバーニングコアがルブランをバンしてきました。となるとこれセカンドピックフェーズ、バーニングコアサイドからですから、このタイミングでサポート行って抑えていこうと。さあ V3 スポーツラストバン、タムケンチ、バルスを救えるチャンピオンというところでタムケンチ嫌っていきましたか。まあ、バルス・タムケンチという強力なコンビをここで封じてきたということになりました。 V3 スポーツへ、ここでスレッシュやノーチラスなんかを取っておいて、相手のミッドレのピックを見てからカウンターという線もありますが、かなりこのドラフト両チームともに時間を使っていきますね。まあ、ただオーンが確実にもうダリウスに当ててくることはないだろうという読みで、ビクターでまあオーンの前で安全にファームをして、レートゲームのスケールを狙っていきたいと。さらにはサポートを隠した上で相手のサポートを見てからレーンでカウンターを当てればボートレーンの主導権も取れますし、うん、どうなんでしょう、このスレッシュがそのままロックインとなると、このスレッシュに対してどのようなチャンピオンを当てるのがいいんですかね。 おっとここはゾーイから、まあとなると予想通りですか、トップレーンはオーン対ダリウスのマッチアップ。さあそして残るサポートのピックということになります。スレッシュをピックするのであれば、ミスフォーチュンの立ち位置の取りやすさというのを意識したピックにはなりますが、おっと、ん、ああノーチラスですね。ノーチラスということであれば、まあ、残るサポートが、まあ、スレッシュであったりといったところ、もしくはそのユーミやバードのような明治サポートになりますから、フックでオールインが強いノーチラスでカウンターが取れるだろうという読みですね。ユーミかなりプラウド選手好きだというふうに発言もされていましたが、まあさすがにリスクがあるということで、ここは変えてスレッシュで落ち着きました。さて、まあ、両チーム個性出揃いました。バーニングコアとしてはまず狙いのトップレーン、カウンターマッチアップを作り出すことができているというこのドラフトですが、いかがでしょう。まあ、トップレーンでカウントを作りながら集団戦、あとはバルススレッシュによるキャッチというのもかなり強力な構成になってますね、はい、ただミッドレーンのロキ選手が使うビクターというところはコアビルドが揃うまで少しプレッシャーを出すのが難しいチャンピオンにもなってます。ですからサイドレーンからまずはゲームを作り上げていくというのが重要になってますね。一方の V3 スポーツとしては、まあ、トップレーンが非常に苦しいマッチアップですから、はい、レクサイのガンクのプレッシャーを生かして少しレファーキー選手を下がらせながらミッドボットでゲームを作っていくという狙いになっていると思いますね。なるほど、ちょっとトップをキルするというのはあまり狙っていかないということですね、 V3 スポーツは。だと思いますね。レベル6以降になると、はい、逆にダブルキル返されてしまう可能性もありますからね、ダリウスではかなり高いですよね、その可能性は。まあ、それを踏まえて、あくまでプレッシャーを与えてパームをなんとか取らせるというような立ち回りを狙っていきそうですか。さあ両チームの構成はこのようになっています。まあ、注目は何といってもそのレイ・ファーキー選手のダリウスでしょうね、はい、ファーストピック
を見えてから即カウンターで取りましたから、それだけの期待をチームから背負っていると。かなり自信がありそうな出し方でしたよね。まあその分彼が活躍しないとバンピックここ取った意味ないですから、はい、彼のプレーには注目ですね。さあ対する V3 e スポーツは少しパズには耐えてもらってミッドからボットにかけてということになりそうです。さあそれではもう間もなくゲームがスタートです。ということですか。キーストーンの確認なんかをしていきましょうか。トップのパズ選手、オーンは解放の魔導書の選択。まあ、武器はもうヘイルブレード。はい。まあ、ここはもうちょっともうあれですよね、うん。オーンが悪影響を選択したとしても全く勝ち目がないので、解放の魔導書を使いながらユーティリティでゲーム全体に影響を与えていくという選択になっていると思いますね。まあ、やはりこのキーストーンからも分かる通りトップレーンは耐えてくださいと。まあ、あとはジャングラーでレクサイというところでリーシンのカウンターをちょっと用意できましたから、リーシンを警戒しながらミッドレーンエース選手のサポート、さらにはボートレーンライナー選手にのガンクのセットアップというところに合流していくというのが重要ですね。まあ、ジャングルミッドのラインは強力なものが取れている V3 スポーツ、ここから何としても試合を動かしていきたい。さあ始まりました、 LJL2020 スプリングスプリットウィーク2ゲーム2、バーニングコア VS V3 e スポーツスタートです。サモナーズリフト。さあそれではインタビューが来ております。さあそれではバーニングコアの3-4コーチにインタビューしていきたいと思います。まずはじめに、レッドサイドを選択した理由について教えてください。レッドサイドを選んだ理由は、まあ、今 OP として言われているチャンピオンに対してカウントができるっていう感じで思ってたし、まあ、そういう FP で OP を取られてもカウントできるし、その後からはちょっと俺らがカウントしていくっていうバンピができるから、こっちの方がいいんじゃないっていう話でレッドサイドを選ぶようになりました。なるほど、それがダリウスだったりというところですね。そうですね。その中でサードピックで相手にオンとミスフォーチュンが見えていたので、ブラウンも取るかなと思ったんですが ADC を優先した、ここはどうしてでしょう。チンファイトの方を見たらオールンとミスフォーチュン相手にはブラウンがいいピックになっているのは事実なんですけど、まあ、今の俺らのバンピだと、まあ、ライン戦のちょっと重要視したバンピなんですよね。だからビスポーチの相手にパルスがライン戦段階で結構有利を取れるメッチアップになってるんで、パルスを優先して最後にサポーターをスレッシュをコピーに入れて取るっていう感じで主導権をちょっと大事にしました。なるほど、連戦を大事にしたと。ありがとうございました。スリフォーコーチのインタビューでした。勝地さん、ありがとうございました。ということで、まあ、非常に面白い話が聞けたかなと思うんですが、かなり連戦を意識したドラフトを組み立ててきたということですね、バーニングコア。そうですね、オーに対してのカウンターのダリウス、うん、さらにはミスポーチに対してバルス、そしてスレッシュと、非常に面白いバンピックの組み立てでしたね。その点で言えばこのドラフトは成功したと言えるでしょう。さあプレイヤールーンが出ております。まあ、全体的に特に違和感のある、うん、ルーンというのはないですが、ただビクターが水星の選択というところで少しレーンの晴らすというのも意識していそうですね。やはりこのあたりの選択もレーン戦の主導権を取れるということですか。まあ、他のルーンにして増位を手放しに、まあ、ロームさせないと、うんうん、いう意図もありそうですね。まあ、ミッドはエース対ロッキー、 V3 としてはこのジャングルミッドのライン、ブギとエースのラインから動かしていきたいというのがここまでのドラフトまでの流れです。そして、まあ、はい、通常通りであればそのミッドレーンで作った有利をボットレーンに波及させていくと、まあ、いうのが一つ、彼らの作ってきた戦略にはなってはいますが、まあ、実際対面が、ミッドの対面がビクターということもありますし、うん、非常に遂行しやすい状況は作れていると思いますね。あとはその、まあ、試合前の話でもありましたけど、 V3 スポーツはドラフトの段階では狙いがはっきりとしている、分かりやすい狙いをしている、ただゲームに入るとその狙い通りの動きがなかなか成功できていないというのがありますから、まあ、先ほど言った視界のコントロールの話もそうですし、はい、まあ、あとはしっかりとそのジャングラーと、各レーナーの連携というところを取れているかどうかと
いうのが非常に重要なポイントになってきますからね。どうなんでしょう、まあ、視界のコントロールというところでいうとブギ選手そしてライナ選手がまずレーンで勝つことが重要だということは言われてましたけれども、その連携を取る上でどうなんでしょう、ちょっとここまでの試合を見てみてちょっとこのあたり連携うまくいってないなっていうことはあったんですか。そうですね、特にそのジャングルのブギ選手とライナ選手、うん、この2人の間でコミュニケーションを取って相手のジャングルに入って視界を取りに行くというよりは各々ばらけて入っていって相手のジャングルの位置を確認したりだとかいうところが目立ったので、まあ、そこを、まあ、エース選手も絡めながらうまく入れていくとより確実に視界が取れるかなというふうには感じましたね。少しここまでの戦いを見ているとリスクのある視界のコントロールの取り方を取っていると、まあ、もしくは、はい、リスクを感じてうまく入りに行けなかったりとか、うん、っていうシーンはかなり目立ったと思いますね。やはりそこからも連携した動き、個々人ではなくて複数人での動きということが求められていきそうです。対するバーニングコアはどうなんでしょう、その視界がかなり取れているということを言われてましたけれども、まあ、そこはもう本当にチーム全員が視界に関する意識をこの冬に改善したというのはそのワードの購入数から見ても明らかですし、やはり 3-4 コーチの下でしっかりと視界の管理というところを学んだというのは本当に大きいんだなというふうに感じましたね。まあ、このバーニングコアはそういった点ではその選手の入れ替えというところでサポートがプラウド選手になっただけというのもまあ大きいんじゃないでしょうか。大きいですね。チームの連携面でいうとそれこそデタネーションフォーカスミーのように全く変わっていないチームは以前までの通り、コミュニケーションの能力の高さというのを発揮してますからね、うん。まあ、その結果がウィーク1の視界のコントロールの面では出ていたと。さあそれでは試合の方に戻っていきましょう。そして、はい、ちょっと言いそびれたんですが、バーニングコアとして重要な点がもう一つあります、はい。まあ、バンピックの狙いでも話されてましたがボットレーンのマッチアップで負けないマッチアップを作ったと、まあ、その意図としては、うん、やはりボットレーンのマッチアップで負けてしまうとヘルスの有利を作られてそのままダイムのプレッシャーをかけられてしまう、これが、まあ、彼らの懸念していたことですから、ユイ選手とプラド選手がレーンの 2v2 のところでヘルスのアドバンテージを作られないこと、これが非常に重要なポイントになりますね。なるほど、この段階ですとウェーブの主導権というところでは、まあ、かなりちょっと遅れを取っているようにも見えますが、ここからということですか。ここからですね、しかもそのウェーブの主導権に関しても、はい、そこまで大きくウェーブを貯められていないですよね。ここは本当にユイ選手プラド選手うまくレーンを管理していると思いますね。どうしてもそのミッドレーンのマッチアップ、はい、ビクター VS、ゾーイというところでイグナイトの差もありますしジャングラー同士の差もありますから、ロキ選手としては押されるレーンになってしまう、そこからボットレーンのヘッドが削れてしまうと一気にゲームをスノーボールさせられてしまいますから、ここボットレーンは気をつけなければいけませんね。まあ、かなり低めのレーニングを取っています。ただウェーブを貯められることはされていないですが、狙うかブギリコールには入りました。エースも少し面白い位置で姿を隠しています。ボットサイドに動いてからのリコール、そしてボットサイドで、まあ、大きな不利を背負わなければ、はい、トップレーンのところでレイファーキー選手がマッチアップ上の優位を生かしてシスのアドバンテージをつけていくというのがかなり予想されますからね。ああ、パズとしては耐えなくてはいけないレーンです。さあここでライナが動きます。相手のボットサイドワードを1つ発見して破壊に成功しそうです。さあそして今度はブギトップレーン見えていない。さあどうだ、ここでブギが前に出たノックアップ、灼熱の突撃も合わせて、さあリーファーキーはすぐさまフラッシュだが当然ファーストブラッドを狙ってクラッシュブギ飛び込んでいきます。そのままファーストブラッドは V3 スポーツブギ、まだドラゴンにコンテストできない、まあ、直前ギリギリのタイミングでブギ選手トップレーンにガンク仕掛けて有利取りましたね。これでパズ選手いかにマッチアップの不利があるとはいえ、はい、楽なレーニングできると思いますね。これパズフラッシュ使ってないですからね。そしてその、はい、トップレーンが耐えられる時間帯が伸びたということはボットレーンサイドでアクションできる時間帯が増えたということですから。さあただワンスも仕掛けていく、エースに対して強勝入ったが、これはエース見事にスリーパンプ返しています。フラッシュも使わずに対応しましたし、ワンス選手の体力も半分ほど削りましたから、この後立て続けにアクション仕掛けるというのはボットの視界状況を見ても難しいですね。トップレーンのシーン、ファーストブラッドのシーンのリプレイです。エファーキ選手が Q を振ったタイミング、さらにはそこでスローを入れてしっかりとパズ選手ガンク合わせ Q
決めましたね。キルがブギ選手にも入りましたし、ジャングラーからのアクションというのもこれで起こしやすくなりましたね。さあそのブギ相手のトップサイドジャングル入っていきます。ダリアスのフラッシュがない、さらにはガンクに弱いというところを生かして仕掛けに行きますか。ただワンスもトップサイド寄っています。コントロールワードでただ移りそうだ。そしてクルーグが触られていることに気づきます。ソナーでただブギワンスの位置は気づいた。カ自身の呼び声を展開するのはパズ。ここでワンスに対して仕掛けていきそうだが、ここでレイファーキがそのパズを止めています。お互いのデッドイグナイトを使ったのはパズ、解放の魔導書です。ただやはりダリウスの 1V1 の強さというところに危機を感じてということですかね。そしてミッドレーンロキ選手が寄ってくるところにイグナイトで牽制をしたということのようですね。エースのイグナイトがクールダウン、ロキはまだテレポート、そしてフラッシュを残しています。これで一度リコールをしてということになりそうですかね。ここでエースの手に、おっとエースの手にブルーバフが渡りました。フラウドはリコールをしてドラゴン周りの視界のコントロールを行うそうです。ドランリング追加購入ですか。ロキのビルドですね。ちょっと序盤のファイトがやはり相手が強いことを懸念して相手に一方的に有利を渡さないように序盤の強さというところを補強してますね、うん、戦っていこうということですか。バーニングは、まあ大きく勝てなくても3対1のような有利なトレードをできるだけ被害最小限に抑えるという狙いが強いと思いますね。リスクを低減するビルド選択ロッキー。さあライナが今度はミッドレーンに動き始めましたが、これはコントロールワードにかかっています。さあただ武器が入れ替わるようにしてボットレーンサイド相手ジャングル入っていく。ワンスの位置がソナーで移ったが、これはワンスも気づいているぞ。ワージャンプで距離を取ります。レベルは6、武器それに対してワンスはレベル5。プラウドが寄ってくる、挟まれる形になっているか。フラッシュは残っています。プラウド、ここでそのフラッシュを切ってなんとか生還です。さあただブギまたしても狙っているが、ここはコントロールワード、スリープバブルはうまくまずサイドステップで避けています。ジャングラー同士のレベルの差がありますからね、バーニングコアとしても対処できないというところでここは避けてますね。ブルーバフスティール狙いましたが、まずこれは叶いません。エースのブルーバフが延長されました。うん、パズ選手がミッドレーンに降りてきてましたから、そのままドラゴンも狙いに行くかなと思ったんですが、いやまだ仕掛けますか。ブギいった、レベルは6対5。さあそのワンスに対してとんでもないバーストを入れていくが、ブギはフラッシュがないのでこれ以上の追撃は開けないまま、ただワンスのフラッシュダウン、さらにはグロンプもスティールできましたね。今経験値の差がかなり広がってきましたか、ジャングル同士。これでジャングルのヘルスもありません、リコールさせます。ミッドレーンはフリーでロームができる状況です。これはダイブのセットアップできますね。ただ夕日レベル5フラッシュでいった、ただこれは夕日もフラッシュで反応している。さらには嘆きのコントロール、ランタン回収はプラウド、これは見事だ。バーニングコア合いませんでした。 V3 スポーツ、お見事なボットで反応でしたね。少しでも引くのが遅れていたらダブルキルからのタワープレート、そしてドラゴンだったので大きなアドバンテージを V3 スポーツ握っていたと思いますから、いやバーニングコア素晴らしい経過ですね。ただ V3 スポーツ体力有利を生かしてプレッシャーを生かしてのドレイク獲得になりそうです。マウンテンドレイク1つ目 V3 スポーツが獲得です。そして次のタイミングではユイヒ選手のフラッシュがありません。プラド選手もフラッシュがないですから、ノーチラスから逃げる手段というのがない中で、もう一度このダイムのプレッシャーをさばけるのかどうか、もしくはここに対してレイファーキー選手のテレポート、ロキ選手のテレポートが間に合うかどうかというのが重要なポイントになってきそうですね。おそらく次のアクションまでにレイファーキー選手のテレポートは上がると思いますが、ロキ選手はちょっと上がらなそうというところもありますので、クールダウンはあと半分ありますね。となると少しボットリバーの状況、もしくはトップレーンに移るのであればトップリバーの状況を改善した上で歩いて寄れるという状況を作っておくべきですね。ウスリースポーツボットを押し上げます。さあそして動いていく、アチャはリコール、ライナはローム、まあ、さあそして今度はトップレーンに動き始めましたか。ヘラルドですね。ドラゴンがもうない状況ですからね。ここでヘラルドに一気にフォーカスをチェンジして4人もしくは5人でプレッシャーをかけていくという選択も
非常にいいと思いますね。バーニングコアはこれに対しての対応はできないですか。ワンス選手と武器選手の間の差が先ほどからレベル1差、はい、できてしまっているというのを考えて序盤では少しアクションを行わないようにしますね。ここは無理に戦いに行くのではなくてワンスのファームを優先ということになります。バーニングコアレファーキー選手のそうですね、最初のファーストアイテムトリニティフォース、あとはバルスのリンドキングブレード、この2つの完成があって初めて集団戦勝てるというふうにどうやら考えていそうですね。そしてライナか、かなりミッド付近にいる時間が長いですね。ただ今のところはその武器選手との連携というところが少し見られていないので、ここが合わさるとより強引にビクターに対してプレッシャーをかけに行くということもできると思いますね。ああ、こういった動きですよね。相手のジャングルに入っていく動き、ここにはアーチャーもついてきています。さあブルーバフ前のブッシュにワードを置くことに成功しました V3 スポーツ。この試合かなりこの連携した動きというのを意識して動いてますね V3 スポーツ。これ非常に素晴らしいですね。さあそしてボットレーンにリフトヘラルド召喚 V3 スポーツ、夕日は下がるしかなさそうか。エースのプレッシャーもかかってきている。ヘラルドのタックルが入ってボットのアウタータワー、ファーストタワーの獲得に成功。さあそしてここで一気にテンポを上げてブギー仕掛けていくか。ワンスがただカウンター構えているが、その動きはワードで見えていた。そこに対してフラッシュインからノックアップ、合わせてアルティメットボーイのラッチブギー1キル獲得。 V3 スポーツ欺いたのは V3 スポーツ。ブギーここは素晴らしいですね。全く気づいてないふりをしてブギー選手入っていってビクターのダブルノイに乗って、ここ判定のタイミングを作らせた上で、いや今日ついたフラッシュイン見事ですね。完全にワンスとしてはしてやられたっていうプレーですよ。あれはもうビクターの W のスタンをクラッと見て、もうそのまま Q のバーストから落としきれるだろうという判断だったと思いますからね。完璧でしたね。リプレイです。黄色トリンケット刺さっているんですが、ここ W の上にわざと乗ってそこにスリーブバブルをエース選手もうまく合わせました。これでバースト足りましたし、パズ選手もここに対してしっかりと寄れている。トップのやはりファーストガンク効いてますね。なかなかそのトップレーンのレイファーキーが大きく有利をつけるという展開にはなってないですよね、ここまでのゲーム展開。ちょっとトリニティフォースが完成しないとそれも難しいと思いますね、はい、それどころかかなりパズが動けてるんですよね、ここまでの試合展開。先ほどからトップレーンプッシュしてミッドレーンへのロームをするというのを何度も行ってますからね。非常にうまくレーニングできていると思いますね。さあコーチインタビューではバーニングコアスピードコーチは、まあ、レーンでのマッチアップ有利をかなり重視したドラフトを組み立てましたということでしたが、ちょっとそうなるとここまでのゲーム展開は思うようにはいってないですね。そうですね、特にそのトップレーンのところで崩されてしまったことがやはり誤算になっていると思いますね。さあしかしオーシャンドレイクまで30秒ということで、プラウドかなりボットサイドの視界連携して取っていきます。ここから V3 e スポーツも連動してボットサイド視界を返していく。あただギリギリトリニティフォース完成しませんか。集団戦には間に合わなさそうだ。もうすでにベースを出発していますレイファーキー。まだバルスのリンドキングブレードというところも完成していないですし、このドラゴンに触るのは少し厳しそうですかね。よっぽどうまくバルスのアルティメットもしくはスレッシュのフックで1人キャッチしてからでないと苦しいと思いますね。あ V3 スポーツはしっかりと視界を取り切って、ただドレイクピット内に一つワードを指すことはできています。バーニングコア始めている情報は得ている。ただパズも寄ってきているぞ。バーニングコアどのような判断を下すか。まずは嘆きのコントロールランタンでロキを呼んでいった。さあオーシャンドレイクを V3 スポーツ全員で体を寄せて獲得に成功。これで2つ目のドレイク、さらには怒り投げのフックはワンスを捉えているが、カジシンの呼び声からの追撃はストップウォッチ。さあプラウドはフラッシュアウト、スリープバブルはどうだ、ロッキーには入っているがランタン回収間に合います。お互いノーデッド、ただドレイク獲得は V3 スポーツ。いやゾーイの E のゾーニング、さらにはちょ小道に追いやられてしまったことによってミスフォーチュンのアルティメットによるゾーニングもかなり機能してましたね、うん、前に出ることができませんでした。これで V3 スポーツとしてはドラゴンのスタックを2つ獲得することもできましたし、これでかなりスノーボールの体制は整ったと言っていいと思いますね。
さあお互いにレーンの割り当てを変えています。トップレーンにそのまま継続してレイファーキを送っているのはバーニングコア、対して V3 スポーツはパズオボット。さあブギがそのレイファーキを狙いに行ったぞ。ソナーで見えているコントロールワード、フラッシュを使ったレイファーキ、捕獲で一度ブギを寄せてからそのまま逃げることには成功そうです。タワー下でのリコールになります。フラッシュダウン、やはりダリウスというチャンピオン、保全のチャンピオンですから、フラッシュがないと強引に相手のキャリーを捕まえに行くということもできませんからね。ここでフラッシュを取ったというのは非常に大きな意味合いを持つと思いますね。さあこの動きだ、ブギとライナが一緒になって動く。この試合ではしっかりとその連携を見せてワードディバードを置くことに成功してますよね。これ見事ですね。これでサイドタワーを先に取ったのは V3 スポーツです。トップのアウタータワー獲得、ゴールドもアーチャーに順調に集まっています。バーニングコアとしては5対5の集団戦というところを狙うのは、まあ、先ほどダリスのフラッシュも落ちましたし厳しいとなると、このサマナスプレーの状況であればユイ選手から強引に1人キャッチするというのが理想的な展開ですかね。ただアーチャークレンズ持ってるんですよね。ですから、まあ、ブギ選手もしくはエース選手、どちらかを捕まえられるとベストですね。さあバンスが奥に入っていくが、これはパズと出会うぞ。さあノックアップが入ってパズのダメージ、バンスここ慌てて竜の怒りでディスエンゲージします。ここはまあヘラルドのタイミングですからボットレーンサイド入っても大丈夫だろうという意味で入ったんですが、そこもパズ選手警戒してましたね。ヘラルド2体目も獲得、そしてこのままミッドのアウタータワーへと召喚していくと思いますね。ここにパズ以外の4人を集めているのは V3 スポーツ、ワンスは体力を削られていたのでリコールから戻ってくるタイミングです。ヘラルドのタックルが入りました。これでミッドのアウタータワー、さあ全てのアウタータワー V3 スポーツ流れるように取っていきます。全体としてはほぼ5000ゴールドに近い差を作り出せている。18分時点でこの差、さらにはオンがいることを考えても、はい、かなり順調に V3 スポーツとしてはスノーボールできてますね。もうすぐアーチャーが 200CS 到達というところです。現在18分ですがファームをかなり集めていますアーチャー。まあキャリーラインがミスフォーチュン、はい、そしてゾーイということもあってバロンの速度がそこまで速くないというのが若干の懸念点にはなりますから、3つ目のドラゴン、そして4つ目のドラゴンというのが V3 スポーツにとって大きな集団戦を起こす鍵になりそうですね。3体目のドレイクはクラウドドレイクです。クラウドリフトです。そう、対するバーニングコアはどうでしょう。ファームとしてはかなりロッキーが集めてはいます、ゴールドを集めてはいますが、まだヘクスコアの完成のみにとどまってはいますね。いやただこれアーチャー選手のインフィニティエッジまでできましたか。あーもう2つ、いやさらにはこれオンのパッシブで強化されました。モルテンエッジになりましたね。モルテンエッジになりました。これでアルティメットを少しかするだけでも相当なダメージ出ますよ。このタイミングでの集団戦は V3 スポーツとしては当たりたい、バーニングコアとしては何としても避けなくてはならない。ワンス選手のフラッシュがギリギリ上がるタイミングですから、まあ、狙うのであればワンス選手がサイドから入ってミスフォーチュンがアルティメットを止めると、うん、ミスフォーチュンアルティメットを止めるという行動になりますかね。さあクラウドドレイクアップまでは20秒切っています。ブギが狙っているか、アーチャーの位置は見えていない。ただここでレーニングバレットを打っています。さあブギが視界を確保して姿を隠した掘削から入っていく。ただその位置にはコントロールワード、丁寧に丁寧に前から前から視界を取っていきます。 V3 スポーツ、さあここでバンスが前に出た、しかし合いません。怪我のレーサー使った、ここはエンゲージに行ったが、ただパズがカウンターで火事侵入、帯越えはスリーマンキットノックアップ入った。ここは嘆きのコントランタン回収、ユウヒ間に合ったが、しかしアーチャーのダメージがマウスを貫いている。さらにはユウヒに対しては爆雷発射、これが届いて2キル目だ。さあレイファーキは前に出た、皆殺しの斧ノックサスキロチンからキルを狙うが足りない。 V3 スポーツ3キル獲得成功です。バーニングコアの狙いとしてはもう相手が1人でドラゴンに行っていると読んですぐさまユヒ選手のエンゲージ
ただうまく CC チェーンが決まらなかったこととパズ選手のアルティメットがあったことによって追撃が不可能になりましたね。次の体力はかなりないですが、しかし圧倒的な人数差があります。バロンのダメージもオーンがしっかりとタンクできますし、これは取れそうですね。バロン体力は2000を切っています。1000を切ってしっかりと最後は武器が抑えてバロン獲得は V3 スポーツ。そうですね、レクサイがいないので仕掛けたかったんですが、オーンのアルティメット、さらにはゾーイのスリップバブルもしっかりと優位選手に当たっていたことでダメージを合わせきることができませんでしたね。ここは V3 スポーツ全体でばらけることによって、おっとここ仕掛けますか、戦いに行くのか。バーニングコア、クラウドドレイクを触っている V3 スポーツ対してテレポートロッキーが合わせてはいるが、ここはパズのプレッシャーによって下がらされます。クラウドドレイク獲得、 V3 スポーツです。ここは戦いに行くというよりもブルーバフをビクターにしっかりと渡したかったという意味合いの方が強そうですね。ビクターのブルーバフがあることによってまだロストチャプターしかないですから、マナが不安定だろうということでウェーブクリアを整えたということのようですが、さあそのウェーブクリアを生かして、ね、このオブジェクトを守っていきたいバーニングコア。ただインナータワー守ることはできなさそうです。そのままボットのインナータワー、バロンバフを生かして V3 スポーツ獲得に成功。ミッドのインナーの破壊にも成功です。バーニングコアとしてはもうインヒビタータワーで防衛をするという判断のようですね。ここをどのようにしてオーンのアルティメットなど等々を使って切り抜けていくかですが、ここからはもうゾーイのスリープバブルを狙いに行くという動作も壁が1枚しかないので難しいですからね。まあ、この試合ゴールドの獲得数が出ていますが、 V3 スポーツが綺麗なスノーボールの曲線を描いています。停滞という停滞もほぼ見られないですし、非常に見事な曲線を描いてますね。そしてここもかなり順調にトップのインナータワーの破壊にまでこぎつけます、 V3 スポーツ。まあ、ここからのポークで重要なのはミスポーチュンのアルティメットと、あとはオーンのアルティメットでのゾーニングですね。まあ、ポークを入れていきたい、バーニングコアは避けたい。さあパズの元へ合流していきます、 V3 スポーツ。合わせてバーニングコアをミッドのインヒビターの防衛に向かいます。バロンの時間はあと30秒というところですから、次のウェーブあたりで仕掛けなければいけませんが、あ、ただこの辺りのウェーブコントロールは見事な V3 スポーツ。さあここでいった、ただカジシンの呼び声でカウンター狙っていく、ツーマンノックアップにはなりましたが、これで下がらさせて V3 スポーツはトップのインヒビタータワーを狙いたいが、わずかに足りない。いや、ユイ選手の駆け引き見事でしたね。これでなんとかインヒビタータワーを守りましたね。バニンコはオンのアルティメットを使わせて、はい、削らせはしたものの降り切るところまではいかなかった。これ非常に見事だと思いますね。やはりオーンのアルティメットがないとどうしても踏み切れないという構成になってますからね。決定打は防いだということですか、バーニンコは。さあただかなり大きなグローバルゴールド差ついてますよ。9000ゴールドですか。ですから、まあ、何度も重ね重ねになりますが、はい、1人キャッチしてからというのがバーニングコアの大きな課題になってくるわけですよね。ただこの試合に限って言うのであれば V3 スポーツ非常に見事な視界のコントロールを続けてますから、それすらも難しい状況というのが続いてますね。1人をキャッチしたいバーニングコア、ただリスクを取った視界のコントロールというのをこの試合では V3 スポーツ行いません。さあ順調という言葉がこの試合にはふさわしいでしょう、 V3 スポーツ。そして次のクラウドソウルを獲得するクラウドドレイクまで残り1分半ということになります。ここではもうバーニングコアとしてもインヒビタータワーの前ではなくドラゴン前での集団戦を余儀なくされますから、さすがにクラウドソウルを渡すという判断はできないですか、バーニングコア。ただ相性のいいチャンピオンが V3 スポーツにそこまでいないので、はい、次のエルダードラゴンまで待つという判断もできなくはないですが、まあ、ただ何にせよそのエルダードラゴンでは戦わなくてはいけないわけですよね。そうですね。
まあ、あとは次のバロン戦ですか、はい、1分20秒ほどでバロン、クラウドドレイクまでは1分を切っています。さあただ V3 スポーツその前で当たってしまおうというような動き、スリーブバブルはワンスを捉えている。ここさあしかしここはレイファーキのボディブロックも入った。ここの視界のコントロールでどれだけ相手の体力を削れるかというのもやはりゾーイ、使うエース選手のピックというところでは重要ですね。スリープバブルが横から飛んでくる。プラウドが一度死の宣告を放ちます。コントロールはドがかなり置かれている。このボットサイドからブギ、そしてエースが姿を隠していく。そしてそのプラウド視界を取り返しに行ったタイミングでスリーバブル、これはフラッシュを使わされます。さあパズがここでカジシンの呼び声だが、これはスネアで打つことができていない。逃げ決めは放っていません。さあ健康一滴でのフォーク、ワンスが後ろから狙っている。入った、ワードジャンプ、狙いはアーチャー、蹴り飛ばした、ただ前に飛ばすことはできていないぞ。ナイルモントのランタン回収間に合ったが、しかしワンスに対してのダメージは足りている。レイファーキが前に入った、パズに対してダメージは通ってはいるものの倒しきるには至らない。さらにはブギがフラッシュインからノックアップ、ロキを捕まえた。後ろから援護するようにアーチャーのバレットタイム、残るはユウヒとプラウドだ。追っていくのは V3 スポーツ、全員残っているこの5人のメンバーだ。さあノックアップもしっかり決めてエース獲得、 V3 スポーツ。このエンドゲーム狙っていきますね。クラウドソウルはいらなかったと、その前で当たってしまおう。 V3 スポーツ狙い通りしっかりと集団戦を制し、あ V3 スポーツ本日2戦目をネクサスを破壊し勝利ということになりました。最後のところもワンス選手がしなければいけない行動、はい、バックラインから入ってミスフォーチュンを狙い撃ちするということを決めてはいたんですが、あと一歩届きませんでしたね。まあ、その直前までずっとアーチャー選手はフラッシュ残してましたし、はい、クレンズも温存したままの勝利ということになりましたから、さすがに序盤での差がつきすぎたということにはなりました。いやただ本当にこの試合になって、そのブギ選手、ライナ選手、エース選手、この3人で動くと、うん、いう行動ができていたというのが本当に大きかったと思いますね。視界のコントロールでも常にリスクなく、敵のジャングルに入っていって、ボットレーンにダイブ成功させるだけのワードの量というのを、常に行い続けることができていましたから、非常に素晴らしいゲーム運びだったと思いますね。トップガンクを成功させてからのそのスノーボールのさせ方というのが、この試合においては V3 スポーツ本当に見事でしたよね。まあ、あのトップガンクがなければレフォーキー選手も伸び伸びとレーニングできていたでしょうし、バーニングコアとしては一つ、ゲームの起点を崩されただけにかなり苦しいスタートになったでしょうね。さあ V3 スポーツ本日2戦目勝利ということになりました。最後の集団戦のリプレイですね。ここもずっとワン選手バックライン見てるんですが、ここですね、全く見えていないところから入っていって、まあ、イメージ通りではなかったですが、このキックも、まあ、一番の理想は自陣の味方のところに飛ばすことですが、まあ、ただ壁に動かないようにしてキックをしてバーストダメージを出すというところでは、まあ、8割方、狙いは完遂できていたと思いますね。その後やはりここまでにつけていた有利の広げ方が見事だったということですね。そうなっていると思いますね。さあ改めまして勝利したのは V3 スポーツということになりました。さあ非常に見事なスノーボールを成功させたという試合になりました。バーニングコーとしてはその、うん、ダリウスを取った意味というところを少し見せることができなかったという結果にはなってしまいましたね。ちょっとどうだったんでしょうね、トップレーンに対してのガンクというのがあまりなかったですよね。まあ、トップレーンは、はい、まあ、おそらく放置をしてミッドからボットにかけてのカバー、そしてアルティメットを覚えて以降のボットレーンの仕掛けというのを少し狙っていたようなドラフトにも見えたので、うん、まあ、トップレーンのオンをいじめるという展開の予想はなかったと思うんですが、ただまあその安定という部分も、はい、ブギ選手に崩されてしまいましたし、まあ、ダメージのところを見ても明らかですよね。まあ、かなりブギが最初に刺したトップガンク、まあ、そこからパズがミッドに降りていったという動きでプレッシャーを合わせてかけていったという動きも見事でした。ゴールドでも見事なスノーボールの曲線を描いています。パ
カズ選手もずっとレーンをフリーで動きながら、はい、ミッドレーンにプレッシャーをかけることもできてましたし、相当ローキ選手としてはマップ全体からプレッシャーをかけられていたというふうに思いますね。まあ、そういった動きをしながらファームで遅れを取っていないというのはまず見事でしたね。そうですね。さあ他に見ていく点としては、まあ、アーチャーがこの試合は本当にいい動きをしていました。さあそれでは勝利した V3 スポーツのブギ選手へのヒーローインタビューがございます。武田さんお願いいたします。はい、さあこちらには V3 e スポーツよりブギ選手に来ていただきました。あ、いいですね、声援も飛んで。さあウィーク2勝利で終えました、いかがでしょうか。普段너무아침경기라서좀피곤하기도하고첫번째경기는좀힘들었고두번째경기부터좀정신차린것같아요ちょっと早い時間の試合だったので、ちょっと疲れもありまして、で最初の試合はちょっとそんな感じだったんですけれども、まあ、2戦目からは、きちんと、まあ、気をしっかり持ってプレーできました。なるほど。そんな中でこうライナ選手から結構チームのコールをあのブギ選手がされているというふうに聞いていたんですけど、どういうふうにコミュニケーションを取っているのか教えてもらってもいいですか。일단저희팀에좀신인선수가많아서그래아무래도경험조금있는제가오더를하고있는것같아요やっぱりうちのチームはちょっと新人選手が多いのであの経験の多い僕がオーダーを出しています。あ、なるほど。そんな中で今日まあレクサイで、まあ、大暴れ大活躍というところですが、相手のジャングルに入っていく、まあ、カウンタープレーがこう主体のチャンピオンっていうのは今難しいと言われたり結構減ってるのかなっていう中で、ウギ選手はどういうふうにそこを評価してるでしょうか。ミドライン主導権を살려서カジョン가는거는カジョン가서게임굴리면훨씬상대라이너들한테도압박이가고ジョングル한테압박이가기때문에カジョン가는게좋다고생각해요라인주도권들을살려서카정가는데라인주도권들을살려서가면상대라이너들한테압박심하고타워골드뜯기편하고오브리스트챙기기편하고그래요。やっぱりミッドレーンの主導権を生かしていくことによって相手のレーンにも圧迫を与えることができますし、タワーなどのオブジェクトも取りやすくなると思うのでいいと思います。なるほど、ミッドが大事だと。ありがとうございます。ありがとうございました。それでは本日応援してくれたファンの皆様に一言お願いいたします。アップロードチャイムタクトに見えた。これからもよろしくお願いします。はい、よろしくお願いしますということで、皆様応援よろしくお願いします。 V3 e スポーツよりブギ選手に来ていただきました、ありがとうございました。ありがとうございました。さあそれでは続いての試合までインターバルです。さあどうだ、ここでブギが前に出た。ノックアップ、灼熱の突撃も合わせて、さあリーファーキはすぐさまフラッシュだが当然ファーストブラッド狙ってクラッシュブギ飛び込んでいきます。そのままファーストブラッドは V3 e スポーツブギ。ヘラルドのタックルが入ってボットのアウタータワー、ファーストタワーの獲得に成功。さあそしてここで一気にテンポを上げてブギー仕掛けていくが、ワンスがただカウンター構えているが、その動きはワードで見えていた。そこに対してフラッシュインからノックアップ合わせてアルティメットポイントラッシュブギー1キル獲得。 V3 スポーツ欺いたのは V3 スポーツブギー。怪我のレーサー使った、ここはエンゲージに行ったが、ただパスがカウンターでカズシンの呼び声はスリーマンヒットのノックアップ入った。ここは嘆きのコントランタン回収、勇気間に合ったが、しかしアーチャーのダメージがマウスを貫いている。さらには夕日に対しては爆雷発射、これが届いて2キル目だ。さあリーファーキは前に出た、皆殺しの斧ノックサスキロチンからキルを狙うが足りない。 V3 スポーツ3キル獲得成功です。入ったワードジャンプ、狙いはアーチャー蹴り飛ばした、ただ前に飛ばすことはできていないぞ。ナイルモントのランタン回収間に合ったが、しかしワンスに対してのダメージは足りている。レイファーキが前に入った、パーズに対してダメージは通ってはいるものの倒しきるには至らない。さらにはブギがフラッシュインからノックアップ、ロッキーを捕まえた。後ろから援護するようにアーチャーのバレットタイム、残るはユーヒとプラドだ。追っていくのは V3 スポーツ、全員残っているこの5人のメンバーだ。さあノックアップもしっかり決めてエース獲得。 V3 スポーツ狙い通りしっかりと集団戦を制し、ああ V3 スポーツ本日2戦目をネクサスを破壊し勝利ということになりました。